らいのかい。夏が始まった合図がした。傷つき疲れるけどもいいんだ。なんで俺こんな歌わされてんの。始まるね。始まるよ。ちょっといろんなねゲストさんが来るけど超楽しみ。あれ、え、もういる？いたいたいた。いや、オーラやば。わー、やばやば。こんなところに。お待たせしてます。イエーイ、すごい。すいません、ソータくんでーす。田村ソータくんです。イエーイ。いや、ありがとうございます。めっちゃいい車ですね。車好きですもんね。いや、車好きって言っていいか分からへんけど好きですね。ちょっとあの、そんなこんなで1曲目ん歌ってもいいですかね。何歌う？ちょっと歌ってもらっていいですかね。なんでシトラスを。なんでめっちゃいい車。いやいや、曲流すなよ、おい。歌ってもらってもいいですかね。お前らマジで。離さないって決めたから、守りたいって言ったのさ。本物の強さだけ見つけたくて、今見るなんか枯れっぽちもない。うまっ、最高。やば、皆さん、助手席のシトラスやばいですよ。すら、これやばいね。やばい。ちょっとこれドライブで急に歌ってもらって、このクオリティやばくない？ドライブって歌うもんじゃないでしょ。いや、ちょっとありがとうございます、本当に。あの、今回のあの企画は、はい、あのドライブしながらやたら歌いまくるという。あー、そうなんだ。はい、ただのドライブじゃないっていう。すいません。思ってたんと違うわ。ただのドライブだと思ってました。ドライブに呼ばれたと思って来てたから。俺ディフェンダー欲しい。おお、買い替えたい。あ、すいません、取らして。ありがとうございます。いや、めっちゃ乗り心地よくて。へえ。結構大きいモデル好きですもんね。好き。体がちっちゃいからね、大きいのに乗りたくなるのね。あ、そういうこと。うん、まあ、シトラスもそうだけど、あのスターマインもその後またすぐバズったじゃないですか。うん、すぐじゃないよ。シトラスってこう通年ソングじゃないですか。はいはいはい。で、あのスターマインって夏ソングなのよ。はいはいはい。でもね、夏の終わりに出たの。はい。8月末に出て、彼はまだ夏を経験してないの。怖くない？え、あ、彼の本気はこっからなの。そっかそっか。え、それやばい。じゃあそんなスターマインちょっと歌ってもらっても。いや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 。いやね。ね、その彼、もうね、そろそろ暑くなって、今日ももうほぼ夏みたいな。そう、本当ね。経験させてあげよう。そうですから。いきますよ。はい、一発じゃ。あ、すいません。俺が歌うんちゃう。あ、俺が歌わせてくれるんじゃないの今。あーは気持ちよく歌おうとしてたけど。あ、すいません。大合唱系。次はやらせて。はい、気持ちよく歌わせてね。はい。あー一発じゃ足りないのか。あ、りょうちゃん何もやらへん。次でしょ。ちょちょちょ、あー一発じゃの時にテイクでしょ。いや、あの、そのネタ忘れるんや。すいません、すいません。じゃあ、あーで、その上から。いや、俺がいる前でやるのやめてくれる、そのネタは。あ、すいません、うん、びっくりした、びっくりした。内緒で、うん、急にフェイクとかしてリクエストさせて。いや、もうかけてんじゃん。かけますね。はい。あー一発邪魔やね。めっちゃ邪魔。めっちゃ邪魔やわ。あ、ちょっと、うん、次は本当にもう黙ります。ちょっと歌うね。もうちゃんで、俺一フレーズ歌ったら誰か次のフレーズ歌ってくれるってこと。 TikTok でやった流れにしましょうよ。はい、じゃあいきます。はいはい、はい。あー一発じゃ足りないのかい。いいは
爪を大川にしたい。三度目の正直なんてない、死ぬ頃湯船はなくでもない。イエーイ、最高。座って歌うもんじゃないね。夏が始まった、合図がした、傷つき疲れるけどもいいんだ。月の恋の行方はどこだ、映画じゃない、主役は誰だ、映画じゃない、僕らの番だ。こんな歌わされてんの。あ、すいません、ちょっとすっごい緩い気持ちで来たのに、喉も全く作ってきてないから。スポーツするときアップってするじゃないですか。確かにね、あれ歌手もあるから、うん、確かに確かに。しかもソウタ君の最近の、喉の起こし方ってすごい癖だったね。ラジオ体操しながら起こすんですよ。ラジオ体操します。いや、この前なんかその撮影したじゃないですか、 TikTok で、はいはいはい、で僕一回トイレ行ってて、で帰ってきたら、あの凌介と颯太君とあと広大、ね、で、あのいい大人がラジオ体操してて、ね、このね先生めっちゃキレキレやねん。本気でしかも、ね、いや俺普通にフェスとかでもずっとあれやってるからね。あ、あれやってるんだ。そう、あ、ちょっと今日、うん、あのちょお土産がありまして、うん、ちょっとあのゴールデンコンセントっていう、これめっちゃあれやん、はい、有名な、有名なあのね、あの光くんとかもあの つけてる。うん、お揃いやん。お揃いっす。ぜひぜひ。マジですか。はい、ぜひ使ってください。本当に僕時計めっちゃ、おー、かわいい。わー、やったねえ、めっちゃ高級感あんねんけど。箱やばくないですか。箱の高級感やばい。やばいですよね。あー、かわいい。ぴったり、ぴったり。今直しました。今ちょっと革ベルトやったから。え、めっちゃいい。かわいい。コンビニはどこや、コンビニはどこだ、ソタくんがいる。やめな、ソタくんでさ、普通の通行人を門前払いするの。何食べてるんですか。七チキ。お腹すいた。休憩って言うから。休憩、しかもうまそう。うまいだろう。あれ、まあまあちょっとちょいうざめだな、うざめだな。先輩うざめだな。結構食いましたね。え、まだある。結構食ったね。え、結構お腹空いてましたね。朝ごはん食いましたよね。うん、でもお腹って減るもんやから。いや、確かに確かに。で、颯太くん、あの、はい、いつから歌手を目指してたんですか。いや、でもね、子供の頃からね、あ、もう実はなりたかったんよ、うん、と思うねんな。でも、きっかけ、うん、みたいなのは中学の時に修学旅行があって、はいはいはい、でその修学旅行の時にあのみんなの前で歌う機会があったんよ。それの時に歌手になろうって決めたんやけど、はいはいはい、10人ぐらい出てて全員が終わった後に名指しでアンコールやったの。カメラ村って。で、まあ高校行ってたって多分無理かなと思って、みんなが勉強してる間に自分が、あの音楽の勉強しないと多分間に合わないというか実力が伴わないなと思って高校行くのもやめて、まあもちろん最初はね、親も先生も反対しますけど、あの絶対いつか成功するからっていうのでお願いして、まあ覚悟はね決まってたから。ねえ、俺ここめっちゃ見覚えあるんやけど。え、なんすか、なんすか。めちゃくちゃ見覚えある。どこかわかります。一番最初住んでた家の最寄り駅。武蔵境。武蔵境に颯太くんが住んでたらしいっすよ。あ、どこ行くかわからんかったけどここに連れてこようとしてたってこと。はい。
これは夏いな。でもさ、俺が知ってる駅じゃないもん、もう。え、新しめですか？進化してる。もう変わってますか、やっぱ当時。うん。すごいね。でも最初、俺、上京してきた時は、はい、親にお金払ってもらってたから、はいはいはい。家賃、この土地ではね。はいはいはい。だから、すごい、申し訳なさも。何歳ぐらい思いやすね。18から、18か、でも。22までかな。大変じゃなかったですか？いや、めっちゃ大変やったよ。もう電気とかもう水道とかめちゃめちゃ止まってたし。それぞれこう別で同時に？水道が最後に止まんねんな。最初携帯が止まるわけ。はいはい、携帯一番だ。そうそう。携帯も止まるんですね。携帯止まって、はい、電気止まるでしょ？はい。電気、まあ、次電気。で電気止まった時に、まあ電気か携帯代を払うかで天秤をかけるわけよ。おお。で、どっちかしか払えないからか。そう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 。いやー携帯代だなと。携帯代。あ、携帯があればね。別に夜はね。そうそうそう。だから携帯代を友達に借りて、うん、死ぬほどお金借りてたと思う。多分。え、最終なんか一番これ借りてやべ返せねえなみたいな時期って。ね、メジャーデビュー前かな。22歳、21歳ぐらいの時に150万ぐらい借金してる。積み重なってね、いろんなものが。もう始まってるんやけど、やっぱり給料出ないから、最初自分たちで始めたプロジェクトやったから、はいはいはい、給料なんてなくて、はい、一番最初もらった給料1年目5万とかあったからね。でもバイト禁止やし、まあ、それは電気止まるわ。でメジャーデビューして15万になった。メジャーデビュー1年目で。これ言って大丈夫なやつですか、これ。いや、まあまあ、もう過去の話なんで。え？で、メジャーデビュー23歳でするときに、自分で家賃が払えるのって、4万3000円の家賃に住んでて。4万3000円。ちょっと待って、え、そんな大変だったってのがちょっと衝撃ですね。確かに。いや、これまっすぐ行ったら俺がバイトしてたらツタヤあんで。待って、行きたい行きたい。そうたくん、ツタヤでバイトしてたの？そうそうそう、一番長くバイトしてた。行きましょう行きましょう。ツタヤ。行きましょう行きましょう。でもバイトしてたけど、バイトを入れてもさ、はい、あの、ダイスのさ、レッスンとか入ってくるわけですよ。そしたらもう出れないのよね。そしたらさ、出れなくなったらさ、そんな出れないやつシフトに入れへんやん。はいはいはい。そしたらバイトできなくなるよねっていう。そしたら払えなくなって。払えなくなって、まあ、親にもさ、はい、いっぱい借りてたわけよ。で、はいはいはい、もう心が痛くなっちゃって、借りれ、親にも借りれなくなって、はい、で、ね、消費者金融みたいなところで借りちゃって、それがもうバーって膨れて150万ぐらいになっちゃって、そうそうそう。ねえ、待って、これこれです、これです。これよ、このツタヤ。ここにソータくんが働いてたっていう。そう。え、一回業務スーパーになってるわ。あ、すごい。え、変わりました？あ、でもまだ。変わってる。ツタヤは健在ですね。この蕎麦屋さんとかでお昼ご飯食べて。この。すごい。懐かしいですね。ごめん、あのフェイク歌いにくいからやめてとか言われるわけよ。あの当時の俺は、ん？なんだよみたいな思いになってた。俺たちはもう30超えるんですよ、平均年齢もそうやけど。いよいよさ、ダンス&ボーカルグループっていうとさ、Baby